イシマングリースソウエットランドパークイシマンガリソ湿地公園は南アフリカ共和国クワズールナタール州の東海岸にある自然保護区であるダーバンの北約 275km にあたる南アフリカでは3番目に大きな自然保護区で北はモザンビーク国境から南はセントルシア河口のマペラネまで 海岸線 280km にわたって存在している。面積は3280平方 km の原生的な生態系の守られている地域で、イジームベロ KZN ワイルドライフが管理している。公園は多くの自然保護区の集合体だが、世界遺産に登録されているのは、フォールスワン公園、ソドワナワン国立公園、ソドワナ国有林、 セントルシア狩猟長寿保護区、セントルシア公園、セントルシア海洋保護区、マプタランド海洋保護区、マプータランド。マリーンリザーブ、ケープビダル国有林、東海岸国有林、マペラネ自然保護区、ニャラジ国有林、芝居淡水湖保護区、海岸林保護区の13の保護区である。公園にはこの他むくぜ狩猟長寿保護区などが含まれている。 この公園は以前は、グレーターセントルシア湿地公園の名で知られていたが、2007年11月1日付で、解消された。イシマンガリソとは、ズールー語で、脅威を意味する。多くの看満のある川口と同じように、この公園には多様な野生生物が生息している。それは、季節ごと、年ごと、地域ごとの塩分濃度の変化によって生み出された。 多様な生態系の集中を反映しているのである。加工はアフリカ最大で、とりわけ特筆すべきものは、世界最大級の森林に覆われた砂丘が存在していることである。その長さは180メートルを超える。ウィッチリーチアップツー180メートル湖の円に沿った湿原と砂丘から滲み出した水で潤っている、スポンジと呼ばれる地域は、 湖の塩水濃度が高くなった時に、淡水生物にとっての必要不可欠な避難場所になる。公園は5つの生態系からなっている。生態系は完全に独立して機能しているが、同時に互いに完全に結びついてもいる。5つの生態系とは以下のものである。温暖なインド洋に特徴付けられており、アフリカ最南端のサンゴ礁が存在している。また、 海底峡谷や長い砂浜も存在している。海岸砂丘の生態系で、線状に伸びた砂丘、亜熱帯森林、草原、湿原などが存在している。川口とつながった二つの湖、すなわち、セントルシア湖、小バイ湖のほか淡水湖であるシバイ湖、ゴベゼレニ湖、北バンガジ湖、南バンガジ湖が存在している。 ムクフゼ出現とウムフォロジ出現には、アシアパピルスが広範囲に茂る、シッチリンが存在している。かつて海岸線だった断球と乾燥したサバナの森林が広がっている。クルーガー国立公園やオカバンゴデルタのような、アフリカ大陸南部のより大きな公園に比べるとあまり知られていないが、セントルシアはより多くの生物種を養っており、 特に一部の絶滅危惧種にとっての貴重な生息地を提供している。コシベニペリカン、ベニーロフラミンゴ、コフラミンゴ、マダガスカルウミワシなどをはじめとする530種以上の鳥類が生息している。また、南アフリカの公園の中ではカバの個体数が最も多い。2001年にはゾウの再導入が行われた。ウミガメ2種は砂浜を 産卵地にしている。保護区には海岸線だけでなく沖合の珊瑚礁も含まれている。また、保護区内にはザトウクジラもやってくる。1200匹のナイルワーニア800頭のカバも見られるが、カバ、クロコダイル、サメが見られる公園はアフリカでもここだけである。公園の衛星写真。黄色で示されているのが保護区公園は、 生きている化石であるシーラカンスの生息地でもある。科学者たちはシーラカンスが最初に発見された1938年以降、岩がちな深海域で何匹も捕獲しているが、今なお希少な魚であることに変わりはなく、国際法で保護されている。2000年11月27日には、セントルシア保護区内のソドアナ湾沖の海底峡谷で、 三体の生存個体が発見、撮影された。セントルシアが最初に名付けられたのは1554年のことで、その時はポルトガルブネ、セーベネディクト号の生存者によって、リオデラメダオスドウラと呼ばれた。トゥゲラ側の名前がついたのは1575年のことだったが、その年の聖女、ルシアの祝日にマニュエル・ペレステラロが、 川口地域をサンタルシアと名付けた。1822年にはイギリスがセントルシアを外区とすることを宣伝し、1895年に町の北 30km の地域がセントルシア、狩猟長獣保護区に設定された。これがこの地域の最初の保護区である。1986年にはセントルシアことマプタランドのウミガメの海岸や、 サンゴ礁がラムサール条約登録地になった。1999年12月に湿地公園が世界遺産に登録された。当初の登録名はグレーターセントルシア湿地公園だったが2007年に公園の名称が変更されたことを踏まえて2008年7月には世界遺産登録名も変更された。この世界遺産は 世界遺産登録基準のうち以下の条件を満たし登録された。ありがとうございます。